こんにちは、まい先生です。今日はレッスンに通われている方、先生に習われている方にお伝えしたいことがあります。それはレッスンの日のレッスンに行く前にどの曲がどんな風にできているか、これをきちんと把握してから伝えられるようにしてから行きましょうというお話です。どういうことかというと、レッスンが始まった時に一旦やっぱりどんな風にできているか、どんな練習をしてきたか、どこに困っているのか、今度はどんな風にしたらうまくいくのかというのを一回弾いてもらってから考えることが指導者は多いと思うんですよね。大抵どんな練習をしていたかとか、どこに困っていたのかとか、練習量がどれぐらいだったのかなんていうのは一回弾いてもらうと分かるものです。ただ曲が長かったり、本当は両手で練習をしてきてないけれども両手の宿題だったから、まずは両手でなんとか弾かなきゃと思って弾き始めてしまうと、先生方は皆さんとりあえず頑張って弾いているところまで聞こうと思います。でもそれってもしかしたら30分しかないレッスンの時間だと、そこだけで止まりながら弾き直しながらたどり着く、そのお時間がもしかしたらもったいない時間かもしれません。なのでここは両手でやってみたけれどもまだなかなかうまくいかないところだとか、片手はうまくいっている、ここは左手は弾けるんだけれどもこの辺で間違うかもしれない、こんなことを言い訳ではなく、言い訳なんていうふうには受け取りませんので、先生これはこんなふうにできています、ここはやったけれどもこんなことができませんでした、レッスン始まるときにさあ弾くぞという前でも大丈夫です。ぜひ先生に伝えてみてください。両手が宿題だったから両手を弾こうとしてくれた時にはやっぱり、あ、両手で頑張ってきてくれたんだな、じゃあ聞こう、片手ずつ宿題だった場合に、じゃあ今度は左手を弾いてみて、そんな風に伝えます。生徒さんたちはやっぱり左手を弾いてみてと言われたら、まだ弾けていなくたって、練習をちょっとサボっちゃったとしたって左手を弾こうとしてくれます。そうすると弾き始めて間違いが多かったら、あ、もういいわってなんていう風に止めてしまったら、なんだかもういい、もう下げろなんて言われたような気持ちになってしまうかもしれないと思うので、とりあえずここまでは聞こう、それから何かアドバイスをしよう、そんな風に思ったりします。なので練習、1週間の練習なり2週間の練習なり、レッスンまでの期間の間にこれができた、これはできない、こんなことをはっきりと伝えた方がレッスンも効率よくいきますし、先生もそうか、じゃあ弾けているところから聞こうかな、もしくは弾けていないところから聞いて一緒に練習を進めようかな、または困っているところがどこか分かるように、自信のないところからちょっと弾いてみて、そうしたらどこに困っているか教えてあげられるよ、こんな気持ちでレッスンを始めることができます。一旦どこに困っているか、どんなことができるのか聞いてみないとわからないところがありますから、一回弾いてみてっていう言葉はよく言います。ですが、宿題通りにできているか弾いてみてくださいという意味ではなくって、そこから次につなげるための一回弾いてみてということなので、どれぐらいのことができているか、何に困っているのか、どこはやってこなかったのか、レッスン始まるときにぜひ先生に伝えてみてください。先生そんなことで怒ったりはしませんよ、はい。お母さんも、お家の方もお子さんがレッスンに行く前に一緒に楽譜を見て、どこができているの、どこが困っているの、本当はこうだけれどもここはできてなかったんだね、先生にちゃんと伝えようね、そんな風にお声掛けをしてあげてください。レッスンの時間、30分なり45分なり1時間なり、たっぷりしっかり効率よく先生のレッスンを受けられるようになるといいですね。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。